さあ参りましょう、はい、ヒューマンアカデミー広島高対 GA パートナーズの一戦です、うん、ね、両先発とも森下というところでね、うん、ちょっと皆さん頑張ってください ね、他の企業の方がお弁当を食べに行ってるんで、はい、今いらっしゃる皆さん声出していきましょうね、うん、お願いします。はい、行きましょう。さあ来た。さあまずは森下投手、まだ森島さん、酒井さん、この戦いはもう、はい、いかに先制点を取るかです。ああそうですね、そこに限ると思います。もうイニングもね短いですからね、はい、とにかく先制点という中で、はい、さあ1番は菊池です。どうなんでしょう、何で入るか、うん、その日の状態が分かりますよね、うん、これで。おー、インサイドストレート、牽制してますね、今のは見てますね、様子を、はい、おー、外のカットボール、空振りです。緩いボール、うん、サードデビッドソンさばいて一塁、これはフォープレーです。初回からデビッドソンが一塁にヘッドスライディングしました。気迫を、ね、見せましたね。見せてましたよ、ね、選手にも乗り移ってますよ、うん、ストレートで押していきます ね、 ね、うん、見極めています。これぐらいインコースってつくもんですね。いや、ガンガンついてますね、ただもうイニングが短い分、インコースというのはリスクもあるんですけど、はい、思い切ってますよね。スリーボールワンストライク、捉えたか、スタート、ストライクポイント、さあ、ワンストライク、です。さあ、そして3番の秋山、わずかに外れます。おーと危ないボール、詰まったあたり、セカンド、ショートが立って一塁、これは華麗なシーンを見せましたね。池田さんが消える声でゲッツーって言ってました。やられてしまいました。一番飛んでほしくないところに飛びました。そうっすね、ところに、ここは投球術がね光りました、はい、さあ1回の裏、今度は GA パートナーズの攻撃ということになります。ただこちらの森下投手がどうかということですね、そうなんですね、調子が、ちょっとあまりね調子が良さそうではないですからね、うん、ほうほうほう、ちょっとストレートも出てないですね、球速もね、捉えたか、センターがバックする落下点に入ります。どうなる、どうなる、両チームともでもコントロール安定感ありますね、うん、すごいですね、コントロールが、ど真ん中のストレート、レフトが追いつく、いやー、今のはでもちょっと焦ったんじゃないですか、今は多分ドキッとしたと思いますよ、投げる方は森下投手は、3番の秋山、真ん中に投げてしまいましたからね、おっと、ここでチェンジアップを使ってきました、おっと、捉えた、飛ばしてい、いっすか、池田さん、セカンドへ、画面に向かって走れ走れいいですね、これです、これです、やっぱりね、さあ先制点のチャンスです。やばいやばい、詰まったあたりは、おっと、3アウト、両チーム無失点の立ち上がりということになりました、はい、お互い面白いのが、焦りがありますよね。そうですね、来た球にいきなり振ってるんで、もう少し逆方向にリラックスして落ち着けば変わってくるんじゃないかと、さあアドバイス出ましたが全く聞いてません。集中してます、多分全く聞いてないと思います。さあ4番の末金、どうでしょう、さあ変化球、セカンドゴロ、ここは打たされてますね、はい、捉えられませんね、打つんですよ、遅いボールが、はい、坂倉、打撃担当は池田さんですね、いいですね、打ってくれ、お、いいですね、打ってくれという、うわ、打ってくれ、まあ打つのはあなたなんですけど ね、 さあ追い込まれた、ツーストライク、頑張ってお願い、おー、見た、ここは際どいボール見てきました、詰まったあたり、セカンドだめか、
アウトになりました。中島さん、池田さんが今遅いボール待ってたの見え見えでしたね。分かってるんすね。すごいな。この辺りはね、森さんの投球術がね、光りますね。空振り。いいですよ、ストライクからボールに。おー、あー、うまい。ここでカーブ。これは緩急も使っていきます。インサイド。あー、中島さん、はい、PA パートナーズ引き出しがすごい。すごいっすね。おっと、ここでピッチャーを変えますか。ここ、はい、ピッチャーを、とさあ、あら、ここで大瀬良を持ってきました。2番手大瀬良です。オールスターだね。ですね、なんか豪華なリリーフですよね。しっかり投球練習するんですね。ちゃんと投げてますよ。初球決め、逆に第一第一さあ、さよならのランナーが出ました。いますね。向井さん、出た、どうだ、すごかった。